こんにちは。エイリアンの謎パズルやっています。頭のエイリアン来たよって感じかな。なんだ？特定の場所に何か物を持って行ってほしいみたいな感じ？光ってる。ここなんだろう。ここなんだろうね。これが、これで、これが、これが1でしょ。これが2でしょ。これが3なんだよね。で、内側から1、2、3である。で、今やりたいことは、内側の位置をとりあえずこれに出会わせてみるか。これをこう回して、そこがお、なんでそこなんだ、なんでそこなんだ、そこで OK な理由がわからん。わかんなくない。これに接してたわけではないもんな。この図とも合ってないよな。これだったのか？いや、ここの場所でそこに合わせなさいは、どこにも書かれてない。まあいいや。こいつが光って、光を全部光らせればいいよねってことでいいのかな？この図とはちょっと違うんだけどな。あと、この辺のボタンが、なんかここのボタンのアイコンと対応してるかもしれんなって今分かった。この辺のこのボタンもそうだよね。で、これを、これとで、違う、これと出合わせたいから、ああ。今、これとこれだけの話なのよね。この子を近づけて、これを、近づけるってどうやらいいんだ。ダメだ、戻っちゃう。そういうことじゃないのか。左に動かせば左とかそういうのものではない。この子がもうちょっと行きゃいいんだけどな。OK。ああ、スワップしてる。これは。これは、これは、なんなんだよ。こう持ってきて、違う。どこだ？ここでしょ。この子はここでよくて、あとは、この子をここに持ってこないといけなかったから、この子の最終的な場所はそこでいいんだけど、この子が、どいてもらって、この子はここでよくて、この子があとは、ぐるっと回れりゃいいな、なんよな。あ、この回転ができなくなってる。え、回転はこうすればできるんだっけ？できなくなってる。あ、そう。
回転ができなくなってる。あ、そう。間違えました。内側がぐるっと回っていくとあそこまで行くんだよね。内側が回ってって、ああでもそれでもそこまで。関係ない一個を円環くんに使いたいもんね。そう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 、内側はそこでいい。あ、内側はそこでよくて、内側がここでよくて、で、あとは外側を、なんか偉いとこ行ってるけど、これがぐるーっと回ってくればいいなぁと思ってる。こっちの方がいいのかな？そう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 。ああ、まんまじゃねえか。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 の順番にこれを押してほしいやつが出てきた。いいね。順番はさっき覚えたので、黒丸1位。だから、これが1位。白丸が2位。これが2位。斜線が3。これが3。どれ？これ？で、次が、黒黒だったよね。そう、黒黒なんよ。黒黒、黒白、黒シャープ。あ、上全部黒黒黒が上に来てるのか。ああ、なるほどね。だからもう1、1じゃん。上が1の段で。0を考えない方がいいね。1、2、3を表すものがあって、1、1、1、2、1、3、2、1、2、2、2、3でなってる。それだけだ。あ、理解、理解、理解。ほな、もうできるでしょ。どこだっけ？これか。どこまで行った？ 3 個まで押したから、次、1、1だから、黒黒。黒黒が、これだから、どれだ？これ。で、黒白。黒白これだからこれだからこれ、黒斜線、黒斜線これどれ、これだからこれだからこれ、次白黒、白黒白黒白黒白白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 斜線、白斜線、白斜線、いいんじゃないか。1,2,3,3。1,2,3,4。アビボン。うわー。どうやんの？ああ、そうか。いや、その通りだわ。その通りだね。うわあ、おもろ。減らすってことはできないのか。ああ、そう。めちゃめちゃ面白いじゃん。めちゃめちゃ面白いじゃんこれ。ああ左からも右からもどっちからもいけるやつが出てきた。めちゃめちゃ面白いな。ジャパリマンみたいな見た目してるの。333、ね、こっちは 5?5 がこれだっぺね多分。超過してる
3なの？え、ちょっと待って、よくわかんない。1、2、3、4、5。5だよね。あ、さっき5行かなくても、あ、重複ありだ、重複ありだ、ちかありんか。これはオーバーだよね。重複ありか。なんか難しくなっちゃったな。難しくなっちゃったな。そうか、難しくなっちゃったな。いろんな解き方できそうだよね。ん？ダブル。あ、そう。ダブルダブルのダブルダブル。こっちの方が簡単だ。シングル。これはね、その波を消す方向で置きたいよなって言ってた。え、めっちゃ無理じゃんこれ。ごめん、簡単じゃないわ。普通に置くと2ができちゃうから、2を作らずに、できた。壁を使えってことだ。4。いやー、でもこれちゃんといいね。3刻みになってるのがいいじゃん。ちゃんと3進数ですねっていうことがわかる。これさっき123で言ってたけど、012っていうふうに言った方が、いや、うーんとね。あれだよな、0が発明されてないんだよな、ここの国の人たち。国の人たちっていうか、この言語は。え？いや、うん。123はあるけど、0がないから、123の後に、10にならなくて11になっちゃうところが、こう、混乱するポイントよな。まあでも、それでも体系としてこれ出てこないんだけど。どういう？二つ揃った時に初めてみたいなやつなのか。マジこれだけでちゃんとミニパズルなってるのすごくいいね。2か。あー、1個多い。なんで？これは壁として使えってことか。はっ。やるたびに新しい発見が出てきて、脳みそがバシバシ痺れるな。新しいの出てきた。二つの間。二つの間であるってことは、このアイコンからは分かりにくいよね。いきなりむずそうなんだけど。
誰が難しいって言った？これ想像できなくなってきた。一つ動かすと他の子も相対的に、ああそういう置き方可能か、斜め置き可能か。そうですか、そうですか。対象形を作りたいよな。でもな、これ配置が対象なんだから、斜めかで対象形が作れると嬉しい。コイン同士だから、カントントン、なんか本当1ん、あ、そっか、重複で、そう、そうだよな。重複でカウントされるっていうのが分かってないんだよな。ちゃんとここの、あの真ん中のアイコンが白丸になってるから、ここは2つあるってことを示してくれてるのよ。俺が見てなかっただけ、それは。3212。難しい形になってね。なんか3個の場合って重複配置できないよね。ここに斜めに置きたいのはなんか必須な気はするんよ。あとはそれ以外の置き方。そうなるか。いや、そうだよな。対象形にするっていうことをもっと考えた方が良かったかもしれない。ここが、ここで鏡の対象なんだから、ここを軸にした鏡の対象形っていうふうに考えてば、もっとスマートに生きてたかも。これが問題が20問あるわけだよね。あと4問 ?20 じゃないね。3刻みだから、3の6倍、18。面ありました。あと4個。新キャラだが、一番近い壁に対して発するって感じか。斜めもか。一つからこれでも、これがさ、ここ行くかここ行くかここ行くかは不明だったけど、斜めが優先、斜めじゃないな、まあ、縦横優先だったら、ここからここ行っても一マスだよなって感じにならない？マスで考えるべきではないのか？優先する方向はあるんだよな。距離、
距離だったらでもこいつはここの方が近い。ん？ルールをちゃんと把握しないとやばそうな匂いがするな、これ。すべての壁に対して8方向に線を引いたときに、マス数でまず、一マスのものが残るでしょ？これかこれでしょ？これかこれかこれで残ったときに、優先されるのは、縦横があるなら縦横を、ん？この位置だとここが最優先だけど、この位置だとこれが優先されるんだよな。なんかそこが、ふわっとした状態で来るかどうか。そこはふわーっとしてますけどね。まだ、今は。あ、壁にくっつくとここはなかったことになるから、それ以外の隣接で一番近いところ。壁を潰された場合はどうなの？この子は、これは、ここ出さないんだ。なんでだ？この子が発するものがなくなってるのはなんでだろう？一番近いのは、一番近いのはで判定された道が塞がれてたらもう塞がれてるってことか。普通にここに置いた場合、下に行くのが優先されるから、下を潰したらいかなくなるってことね。このうちで下行くんだ。それはあれか。直線と斜めだったら直線の方が優先される場合がある。でこの場合は、こっちはなんか斜めだからちょっと良くないよねって感じだよね。こっちはこの壁に対して90度だけど、ここも、この点、この点に向かって、ここの接点に対して90、接点というものでもないけどな。リニアじゃない。とにかく、難しいねって感じだね。なんか、まだ、ルールは分かった上で、こう、定石が見えないという感じ。定石っていうの、定石っていうの。正しい読み方分かんないんですけど。この位置に2個置くのは辛いなぁ。2個置くのって辛いのか。2個で2個で距離2の場所を2つ作るっていうことしかできなくないか。どうやれんだ。
この4箇所を照らすのが全然できなそうなんだよな。めちゃくちゃ無理だが。え、だってここに2個入れろってどういうこと？ 1、1以外の方法ある？だって普通に伸ばして2をここに入れることはできない？ここに2伸びるような場所がないからな。これ2だ。え？あ、ああそうか、一番近いとこそこになるじゃん。ああそうだ、何が、いや、え、これむず、ちょっと待てよ。そうか、味に置けば一番近い壁は同じマス数だったら縦横優先だからこっちが優先なんだ。ああ、いやー、盲点だった。壁を使えばっていうのが全然出てこなかった。うわー、それ踏まえでの、か。むずいね。またこれ壁として使えるっていうのもあるし、さっきの置き方でパワー2にできるのは見つかっちゃったしな。うん。全然上の力が足りない。ここは足りない。ここにめちゃめちゃ力を入れたい。これも対象ではあるんだよね。ここだけ無視して、ここが対象系だから。この壁に置くのはまずい。何が？いや、そうか、またこれ、ここの2個だ。またそこの2がむずいやつだ。なるほど。なるほど、どうすりゃいい？ここに2入れたいんだけど、上がダメになる。これ惜しいんだよな。これを離すとそうなるんだよね。あと2問？あと、これ最後か。わあ。うわあ。
これは2つの重なった時に出るやつで、これは2つの間に出るやつで、2つの間に別のものが入ってるとダメか。ここの間は遮ってはいけない。おかしくない？え？なんで、ん？ん？なんでこれ置くと、こいつの、こいつなんだっけ？あ、こいつは、ん？なんか隣接したら外側に置くのか。なるほど。あ、これも効果あるんだ。で、これはシンプルに伸ばすやつでしょ？この途中の光をどんどん強くしてよな。で、これなんだっけ？これは？自分の伸ばした方向を2か、一マスずつパワーアップか。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 でしょ。3,3,3,1 みたいなぐらいの力でいかないとダメだよ。使い勝手のいいやつ。これがシンプルに強いでしょ、まず。で、この線を他の子でどんどん強化したいわけで、置くだけで強化できるのはこいつでしょ。ただ一個ずつしか強化しない。同様にこれは置くとその先に伸ばすだから、これがな、こっちとこっちに伸びるのがめちゃめちゃ理想的ではあるんだよな。こいつに対して2箇所から置いた場合って2箇所に飛ぶのか、飛ぶんだ。だからそれをそれぶる聞いて、こいつがいて両端から入れることでここのパワーが2倍になり、さらにこれはなんだ、これも同じか、活用したいな。でももうここ以外に直線で置ける場所なし。いやー、これを強くしたいけどね。むず。こいつを今ただの置物としてしか使ってない。二転換のっていうのは使うかな。使うならどこだ。こういう場所に欲しいんだよな。そうそう、この子の力がそもそも入ってないのか。入ってる？いや、黒だよね。うん。
まあ、ここは一番良かったっぽいけど、本当かなとね、それも。減ることあるんだ。これ置くことで。ああ、これとこか。この子今、ここか。ああ、下でいいじゃん。できた。こいつ、ここでパワーアップさせるんだね。え？この子なんだっけ？この子は壁でしょ？ああ、こっちに伸びることになったのか。うわぁ。いや、これむずいわ。これ、むずいぞ。押しっぱなし。これで壊れた宇宙船を元に戻せてラッキーみたいな感じかな。面白かったー。いや、レスロさんらしいわ。なんかレスロさん、この手のなんか企画、ルール不明だけどちゃんとパズル、めちゃめちゃたくさん作りますからね。面白かった。めちゃめちゃ音でかいけど。いいのか？本当に終わり？実績を見てみましょうか。このゲーム実績は全てアンロック。このここはもうあれかな。5終わりを押すためにクリックできるようになってるだけなのかなと思いますが。面白かったっすね。面白かったっすね。レスロさんは今回のこのコスモ OS9 の企画立案者なので、まあ一番それっぽいゲームが今回プレイできたのかなという感じです。よかったね。何がよかった？最初から全部よかったね。最初の道をプログラムするパズルで、3問目ちょっとあまりにもハマりすぎたけど、別にそんな難しいものではなかった。それが終わったら、星の軌道を作るやつか。回転させるパズルがあって、次に順番を合わせるミニパズルがあって、最後にブロックを配置するパズルがあって、だからパズル4個も入ってるんですね、この一つのゲームで。すごい。他の人は一発ネタで言ってる、なんかこの人は4発ぶち込んできたというところがやばいですね。いやー、楽しかった。楽しかった。おすすめ。お疲れ様でした。